ハンバーだったら、はい、上取ったらイメージ出るんですけど、上取るほどでもない。そんなに変わらないですよ、この時間帯やったら。日曜日はあれ、市内も空いてるんで、ね、上通るんやったら、この信号、次の信号あるでしょ。高架下。右に行って、右に行ったらね、高架になってますよ。高架登らんと左に行ったら、309号線。国道の309号線出ますから、それを左。あ、それかね、一緒に松原まで行ってもらって、松原まで一緒に行ってもらって、彼は名阪国道。阪神高速って分かれますから。それで阪神高速だけで行きますからね、楽は楽です。こっちまで一緒に行く？うん、そうね、松原まで一緒に行ってね、はい、1個は三重方面にあって、1個は阪神高速で上がってもらったらちょうど分かれれますよ。じゃあそれまで。暑い。朝晩冷えるで。でも大阪は今朝も寒かったもん。あ、そうですか。うん、昨日なんか一番寒かったかな、やっぱし。いやでもこの3日間本当に快晴で、はい、よかったです。結構前からこれ予定してたんで。あ、そうなんや。だけが心配だったんですけど。へえ。本当に良かったです。うちも予定に入っとったん？入ってました。いや嬉しいな。最初は、うん、堺の方についてりで来るんで、はいはい、そこで落ち合って、まずここに来る予定だったんで、はい、でそこからこう紀伊半島回ろうかって、うんうん、亀山でもう落ち合うように予定変更したんですよ。はいはいはい。これが近くなるんで。はで、時計回りに紀伊半島で北に行ってこられて、はい、紀伊半島面白かったでしょ。綺麗でした、海が綺麗。もう、旅館はほど紀伊半島で。そうですね。もう、料理美味しかったやろ。あ、美味しかったです。向こうはね、はい、OK? これ途中ギルートしてくれるのかな。してくれる。だから松原まで一緒についてったらいいわ。ほんなら阪神高速乗ってもらったら、そのままで、こっちはこっちはで、ね、西名阪行ってもらったら。これ何年モデル？はい、何年モデル？これ2009です。2009年。えらい綺麗にしはんね。スピードトリプル飛ばしはんな。ハーレー、これ何年モデル？2006年。エンジンを聞かせてもらえる？はい。珍しいね、このカラーリング。あ、見たことないでしょ。見たことない、初めて。いいですか？どうぞ。お、かき消されるから消してましたね。はい、消される。ねえ。はいよ、あっちゃす。これ正式名は？ストリートロッドで。ストリートロッド。リロットシリーズ。リロットシリーズ。水冷エンジン。どうぞ、エンジンかけてもらう。だからね、こう出てもらって、次が入ってこう出てもらって、こう行ってこう、ここから出てくる。こう行ってもらってね、中抜けてる。あ、ここで？中抜けてる。はい、お願いします。